古来、人類は様々な道具や技術を生み出し、新しい世界の扉を開いてきました。ロボット、人の限界を超えて、その能力はどこまで進化するのでしょうか。医療、AI や VR、IT と結びつき、生命の神秘はどこまで解き明かされるのでしょうか。ビジネス、商取引に大きな革命を起こしたインターネットが次に見据える事業は。環境、脱炭素社会の実現やエネルギー資源の活用への期待に応える術は。そして宇宙、成層圏の先に広がる未知の可能性とは。 5G、 通信システムの飛躍的な進歩に後押しされ、私たちの暮らしはどう変わるのか。既存の技術や想像を超えた未来を作る力の源に迫ります。ビヨンド、つかめ未来の力。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。近年、温室効果ガスの削減や環境保全、効率的なエネルギー資源の活用など、環境問題に取り組む企業は増えていて、世界的にエコへの意識が高まっています。環境省の報告書では、世界の環境産業全体の市場規模は2050年にはおよそ2334兆円にまで拡大すると予想されています。分野別では、廃棄物処理、資源有効利用の構成比が最も高くなっています。世界的な環境問題への取り組みにより、グローバル経済に与える影響が大きくなっている環境産業、その未来志向の技術やサービスとは一体どのようなものなのでしょうか。今ですね、シャンプーのボトルをですね、市の施設の方で回収してもらえるっていうことなので、こちらのリサイクルボックスの方に入れに来たところなんです。プラスチックゴミっていうのが、どれだけ有害かっていうのはいろいろ言われているところではあるので、少しでも協力できればっていうふうに考えて、こういうボックスを利用してます。ここは東京東大和市の中央公民館。東大和市はユニリーバジャパン、花王という業界を代表する2社と連携し、日用品の使用済み容器をリサイクルする、みんなでボトルリサイクルプロジェクトを実施しています。このプロジェクトでは、プラスチックがゴミにならない循環型社会の実現を目指して、日用品のボトル容器を再びボトル容器へリサイクルする水平リサイクルの仕組みの構築に取り組んでいます。使用済みの容器はメーカーを問わずに回収、シャンプーやボディーソープなどの詰め替えパウチも回収しています。東大和市環境部ゴミ対策課の中山さんは、官民そして市民と取り組むこのプロジェクトに期待を寄せています。水平リサイクルっていうのは、製品から製品になっていく、店頭に戻ってくるよってなった時に、市民の方が分かりやすい、やはり消費者の皆さんがリサイクルというところが心に残るんじゃないかなというふうに考えています。東大和市と連携し、このプロジェクトを進めるユニリーバジャパンと花王は、本来であれば競合の関係にあります。しかし、その企業の枠を超えて共にこのリサイクルに取り組むのには、ある訳がありました。その訳とは、国内において日用品の使用済み容器の水平リサイクルが行われていなかったからです。ちなみに、飲料業界では日本コカ・コーラやサントリー食品インターナショナルが、すでにそれぞれ一部の商品でペットボトルの水平リサイクルを行っています。ではなぜ、日用品の使用済みボトルでは水平リサイクルが行われていないのでしょうか。そこには主に3つの原因がありました。 1. 製品によって使用しているプラスチック素材が異なる。 2. 使用済み容器を素材別に分別回収する仕組みがない。 3. プラスチックの品質劣化を防ぎながらリサイクルする技術が確立されていない。こうしたことから、日用品の水平リサイクルは行われていません。1の製品によって使用しているプラスチック素材が異なる点について、みんなでボトルリサイクルプロジェクトのメンバーであるユニリーバジャパンの増田さんは、日用品ならではの理由があると言います。
私たちの業界の容器は耐内容物との相性であったり強度であったり、お風呂場で使うものになって詰め替えもするものになるので、長期的にお風呂場で活用しても問題のない仕様にしていたり、リサイクルをそこまで意識せず開発してきてしまったところもありますので、飲料業界をロールモデルに業界内の一つの企画を作成するっていうのは必須になってくるのかなと思ってます。清涼飲料水などのペットボトルの場合は、1992年に制定された自主設計ガイドラインをベースに改定を重ね、2001年には着色ペットボトルを廃止し無色透明にしたことなどが現在のリサイクル向上の原動力になったといえます。続いて2の使用済み容器を素材別に分別回収する仕組みがない点について、プロジェクトメンバーである花王の辻さんにお話を伺いました。水平リサイクルといっても、まずは集めるところが最初の一歩だと思っています。その集めるところの仕組み作りがまだできていないと思っておりまして、回収の第一歩というのが消費者の皆様のご協力にあるのかなと思っております。こちらは消費者のプラスチック容器に対する意識調査の結果です。およそ7割が再利用できるようにすべき、使用量を減らしていくべきと回答しています。そして約半数が再利用のための分別に意欲を示しています。これは日用品の使用済みボトルの水平リサイクルを目指す上で、国内においてすでにその土壌は出来上がっていることを示していると言えるでしょう。3つ目の課題、プラスチックの品質劣化を防ぎながらリサイクルする技術が確立されていない点については、このプロジェクトでリサイクルを担うベオリアジェネッツにて仕分け、分別、洗浄、粉砕、ペレット化をしています。そして現在ボトル容器からボトル容器への水平リサイクルの実現に向けて検証を進めています。ベオリアジャパンの野田会長、循環型社会を目指すこのプロジェクトはこれからの日本にとって構築しなければならないものだといいます。21世紀末には世界の人口が100億人になるというふうに言われていまして、資源が枯渇していく、資源の制約があって、それが成長の制約になっていくと、こういう時代だというふうに思います。で、特に日本は少資源国でありますし、この資源問題がとても重要だというふうに思っていますので、なるべくその資源を循環させて、資源をなるべく使わない、こういうその経済の仕組みそのものを作り変えていくということが極めて重要になっているということでございます。今回は東大和市で取り組まれている日用品の使用済みボトルの水平リサイクルをご紹介しました。国内においては各自治体で様々な環境対策が行われています。しかし今後はそれらの取り組みが一丸となってオールジャパンで行うことが求められるのではないでしょうか。さて皆さん、現代に生きる私たちにとって欠かせないものといったら何でしょう。たくさんあると思いますが、その一つに空調設備が挙げられるでしょう。企業活動において猛暑の時期にエアコンがないことは想像できませんよね。しかし世界の温室効果ガスの排出量のおよそ 15% は建物の冷暖房に起因しているんです。今後も都市化が加速し世界規模で温暖化が進むと、2030年にはこの数字が 25% に近づくと言われています。こうした中、建物の冷暖房などを変えることで2030年までになんと1ギガトンの温室効果ガスの排出量削減を目標に掲げる企業があります。その企業とは世界的空調メーカーのトレインテクノロジーズです。トレインテクノロジーズは家庭用から産業用、輸送用の空調機、冷凍機を製造・販売する世界でトップクラスのシェアを持つグローバル企業です。精密な温度管理が要求される半導体などの大規模工場や大型ショッピングセンター、オフィスビルなどに向け多くの冷凍機、空調機を販売しています。こうしたトレインテクノロジーズが取り組む1ギガトンの温室効果ガスの排出量削減、そこにはどのような思いが込められているのでしょうか。1ギガトンの温室効果ガス削減とは、イギリス、フランス、イタリア3カ国から発生する温室効果ガスを削減することに相当します。このコミットメントは B2B 企業としては世界で最も具体的かつアグレッシブな目標とされており、私たちトレインテクノロジーズがいかに環境対策に真剣に取り組んでいるのかの裏付けということができると思います。1970年代、
エアコンなどで使用されていたフロンガス CFC がオゾン層を破壊することが明らかになり、世界に衝撃を与えました。1989年に発行されたモントリオール議定書によって、 CFC は1996年までに全廃することが定められ、その後 CFC に代わるフロンガスとして HCFC が使用されるようになりました。しかしこの HCFC にも比較的小さいもののオゾン層破壊の性質が存在することが確認されていたため、すでにモントリオール議定書では2020年での全廃が決められていました。そしてオゾン層を破壊する CFC と HCFC を経て使われるようになったのが HFC です。この HFC はオゾン層を破壊しません。そのため現在使われているフロンガスの主流となっています。ところが HFC はオゾン層は破壊しないものの、地球温暖化の要因である二酸化炭素のなんと数百から1万倍という極めて高い温室効果を持つことが明らかになりました。フロンガスとして最も普及しているこの HFC を削減していくことが現代の環境問題の課題の一つといえます。この課題には世界の産業界を挙げて取り組みが行われていますが、化学物質としては優秀な冷媒が開発されても、実際の空調機、冷凍機といった機械に使用するものには求められる温度帯や効率など様々な用途にもバランスも大切な要素となってきます。そのため私たち空調機メーカーは冷媒メーカーの協力を得ながら環境負荷を限りなく小さくしつつ、効率と用途に適した性能を発揮できる空調機、冷凍機の開発に取り組んでいます。一般的にエアコンは個別空調とセントラル空調の2種類に分けられます。個別空調は一般の家庭や中型・小型のテナントビルなどで使用されるものです。一方セントラル空調は工場や大型のビルに使用され、その特徴はクリーンルームなど空気の清浄度とともに温度と湿度の確保が厳しく求められる状況において、一括して安定的に管理ができるところにあります。セントラル空調で使われるものにターボ冷凍機という装置があります。ギガトンチャレンジを掲げるトレインテクノロジーズはこのターボ冷凍機において世界でトップクラスのシェアを誇り、2015年にはオゾン層にも地球温暖化にも影響の少ない次世代型のターボ冷凍機を開発発売しました。それはこれまでのフロンガスと比較し温暖化への影響が抑えられた新しい冷媒ガス HFO を使用した世界初のターボ冷凍機です。トレインテクノロジーズは空調機冷凍機メーカーとしてだけではなく、環境カンパニーとして世界のあらゆる分野で持続可能性の実現に寄与する活動をビジネスとして、また個々の取り組みとして行っていく企業として成長していきたいと考えております。日本政府は2050年までにカーボンニュートラルの実現を目指すと宣言しました。経済産業省の資料によると、2050年までに124の国と地域がカーボンニュートラルを実現しようとしています。こうした情勢により次世代型の空調機への切り替えは今後世界規模で進められていくと見られています。さらなる成長が期待される環境産業、引き続き従来の経済システムを見直すことが求められるでしょう。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。